はいどうも、CL プラスセカンドパパです。今回もご視聴ありがとうございます。はい、ということでですね、今回なんですけれども、今回はね、白 T の話をね、またしようかなと思うんですけど、まあタイトルにもあったと思うんですけど、結局白 T 結構いろいろ紹介してますけど、1年前かな、結構紹介してましたけど、結局何がいいのっていう感じでですね、今回は、僕がよく着てる白 T で2000円以下のものでですね、4種類持ってきたんで、それをちょっとこう順位付けじゃないですけど、僕の、個人的なね順位になりますけど、をちょっとつけてみようかなと思います。それじゃあ早速行ってみましょう。はい、ということで、ね、じゃあ行ってみようかなと思うんですけど、まずその今日持ってきた4種類の白 T は全部あの2000円以下のものになるんですけど、1枚あたりですね2000円以下で、あとは買いやすいものっていうのを条件に4つ選んで持ってきました。以前に紹介してるものとかもあるんですけど、まあそこは多めに見てもらったらなと思います。じゃあ早速1個目からいきましょう。1個目ですね、1個目はちょっと前にも紹介したヘインズのビーフィーですね。で1個ずつサクサクっと紹介していくん で最後にちょっと順位をつけていこうかなと思います。で1個目はね、このヘインズのビーフィーなんですけど、僕は今 L サイズ、ビーフィーは L サイズを、よく着てます。 XL も以前は着てたんですけど、最近は L サイズが好みということで着てますね。でビーフィーのまあ特徴は質感が、生地の質感がすごい良くて、個人的にすごい好きなんですけど、ちょっとサラッとした感じの生地で、すごく着心地もいいです。で2枚でパックでだいたい2300円とか400円ぐらいで売ってて、ドンキとかでもね、売ってるんで、まあ比較的入手しやすいかなという感じですね。ビーフィーのね紹介の動画でも言ってるんですけど、丸胴って言って、脇に縫い目のない1個のねこう筒状になった T シャツでございます。で首も伸びにくくて、まあ、あとはヘインズっていうそのブランド自体も僕は結構お気に入りなので、結構好きな、ブランドですね。でヘインズのビーフィー、まあヘインズいろいろ肌着っぽいそのパックティーとかもあるんですけど、の中でも肉厚なビーフィーはね、肉厚なシリーズってことで1枚で着れるんでね、すごい好きですビーフィーは。一時期着なくなってたんですけど、今年またね着たいなということで、今回買い足したりっていうことでね、着てます。早速ですけど、ちなみに今日中に着てるのもヘインズのビーフィーの L サイズですね。インナーでもこうやって着たりしますね、シャツのインナーとかで。なので1個目はビーフィー、ヘインズのビーフィーですね。まあ、完全に俺もシルエットもザ・ボックスシルエットって感じで、アメリカっぽいシルエットで、すごいまあね、なんて言うんだろう、まあ、男臭い T シャツというか、かっこいい T シャツだなと思っております。はい、そして2つ目ですね。2つ目はこれもよく動画でもね、言ったり紹介したりしてたんですけど、ユニクロ U のクルーネックティー半袖っていうものですね。クルーネックティー半袖、ユニクロ U の商品ですね。これも L サイズをよく着てます。でこれは特徴としてはこのね、ネックがバインダーネックって言って、このボディの生地をこう挟み込むようにリブが縫い付けてあるんですけど、すごくね伸びにくくて、もうかなりこれ もう余裕で2、30回ぐらい洗ってますけど、ちょっとねさすがにやつれてはきましたけど、まだまだ全然着れるっていう感じで、サイズ感は、着用のしてるとこ見てもらうと分かると思うんですけど、ヘインズのビーフィーの L よりはちょっと着丈は長いかなと、袖もねちょっと長めに作られてます。まあ日本人に合うように多分作られてるんですけど、まあ、すごくなんて言うんだろう、新しい定番というか、新しいベーシックな T シャツなのかなという感じですね。これもすごい着やすいです。ちなみに全部綿100です。綿100の T シャツばっかですね。結構ね生地はねちょっとヘインズよりはちょっとザラッとしてますけど、まあまあ柔らかい方なのかなっていう感じですね。で結構洗っていくと風合いも増してって、自分の一枚になるというかっていう感じで、これも結構気に入ってよく着てますね。本当にどうだろう、一番着てるかもしれないですね、ユニクロ U のこれが。お出かけするみたいな感じでこうちょっとおしゃれしてとかじゃない時、普段本当仕事行く時とかでも、まあ、つい手が伸びる T シャツですね。
値段も1000円だったかな。1枚1000円でございます。ユニクロ U ですね、2枚目は。はい、そして3つ目ですね。3つ目はこれもね、かなり、YouTube 始めたばっかぐらいの時に紹介したんですけど、カークランドのパックティーですね。これは、コストコのパックティーなんですけど、オリジナルブランドですね。コストコのカークランドのパック T シャツ、これは値段がめっちゃ安いんですよ。6枚入って、2400円ぐらいだったと思うんですけど、なんで1枚ほんと、400円ぐらいの感じですね。にしてはめちゃくちゃ良くて、ちょっと、今日紹介する他の3枚に比べると気持ち薄手ですね。で、結構こう、まあ、しんなりした生地というか、パキパキ感はあんまりない生地ですね。で、シルエットなんですけど、まあ気持ち細めで縦長の感じですね。着丈は結構長めで、袖はちょっと短めっていう感じのシルエットで、まあ、肌着よりはちょっと分厚いっていう感じの、T シャツですね。でもネックとかはちゃんとここでね、2本で縫ってあって、まあ全然伸びにくい仕様になってるし、何回か洗っても、まあ、まだまだよれてないんで、耐久性も、まあ、割とあるかなと。薄さの割には耐久性はあるかなと思います。これもね、結構重宝してますね。6枚入りでまだ2枚ぐらい全く着てない状態で新品で取ってあるんですけど、うん、使い勝手はいいと思いますね。結構知ってる人は知ってる T シャツなのかなっていう感じで、まあ、これに限ってはコストコでしか買えないですけど、基本的にまあ、コストコに行けばあると思います。サイズは、僕でね M サイズを着用してます。結構着丈長めなんで、 L だとねまあまあ長くなると思う、うん、で首もちょっと広がっちゃうと思うんで、僕は M がコストコのはちょうどいいかなという感じですね。3つ目はカークランド、コストコのねパック T シャツです。そして4つ目ですね、最後なんですけど、これも去年の夏にちらっと紹介してるんですけど、無印良品、無印の、抗菌防臭 T シャツってやつなんですけど、これに限ってはポケティですね。ポケット付きの、これもパックに入って1枚で売ってるんですけど、値段が1枚で1200円の T シャツになります。で、なんか抗菌防臭っていうね名前が付いてるんですけど、そういう菌とか、匂いとかを抑えるのが生地にねこう練り込まれてるのかなっていう感じで、で着てみるとシルエットも結構良くて、まあ日本人に合うシルエットというか、身幅も広すぎず細すぎず丈も長すぎずっていう感じのちょうどいいシルエットで、去年の夏とかは結構、着てたんですけど、白と黒を持ってるんですけど、僕は結構いいっすねこれ。で、生地は他の3枚に比べるとちょっとパリッと系の生地で、ザラザラまではいかないけどちょっとパリッとした生地になってますね。これもね結構いいですよ。で、ね、ネックはこれはね普通のリブのタイプなんですけど、これもね案外、伸びにくくて結構タフな、リブになってますね。で、まあポケット付きっていうのも結構ね嬉しいですし、まあ、いらない人はいらないかなと思うんですけど、結構いいですねこれも。で、ちなみにサイズはこれは L サイズですね、を着用してますね。4つ目は無印の、抗菌防臭 T シャツってやつですね。はい、ってことでですね、ざっくり、4個紹介したんですけど、まあ、以前にね紹介もしてるのばっかなんで、詳しくはねその単体の動画を見てもらえばなと思うんですけど、まあ、今日はこの4つを、まあ、使いやすい順に、順位付けランキングをつけてみようかなっていうことなんですけど、まあ、4つとも、まあ、どれもいいんですよ。うん、どれも使いやすいし全部いいんですけど、まあ、あえて順位をつけていくならって感じでやっていくんですけど、じゃあまず4位からいきますか。4位はやっぱコストコになるかな。4位はカークランド、コストコの T シャツですね。まあ、これは、まあ、この中では4位で今回ドベですけど、全然使い勝手はいいし、とにかく安い、1枚400円ぐらいで、まあ、コスパに関しては1位なんですけど、生地がねちょっとやっぱ薄いです。僕にはちょっと生地が薄い、インナー感が出てしまうというか、1枚で着るには気持ち薄いから、あとシルエットが結構身幅が細くて縦に長いんで、そこがまあ、マイナス1ポイントって感じで、今回は4位ですね。4位はカークランドの T シャツです。いいんすけどね、これはこれで。
でですね、3位はなくて2位が同率って感じで、無印の最後にさっき紹介した無印の抗菌防臭 T シャツ、これとユニクロ U ですね。ユニクロ U、 ユニクロ U のクルーネック T が僕の中では同率2位ですね。これはもう順位つけれなかったんで、どっちもいいんですよ。これどっちもタフだし値段も安いし、この無印に関してはその抗菌とか防臭っていう機能がついてる、でポケットもついてる、で1200円でしょ。でユニクロ U は1000円でめちゃくちゃタフだし、このバインダーネックがすごいタフで、いろんな、まあ本当デイリーに使うのには一番いいかなっていう感じ、普段からこうガシガシ使えるっていう感じで、めちゃくちゃ重宝する T シャツってことで、まあどっちもコートつけがたいってことで、今回はどっちも2位にしました。これは本当にねちょっと選べなかったですね。まあこれでもう1位は分かっちゃったんですけど、1位はヘインズのビーフィー。今回はですよ、この2022年度の僕の中でのランクですけど、1位はビーフィーですね。これに関してはやっぱりコスパも、まあ1枚だいたい1200円ぐらい、さっきの無印のやつと一緒ぐらいで、生地感がやっぱ一番好きなんですよ、個人的なあれですけど。なんて言うんだろうな、ちょっとこうさらっとしてるというか、ベタベタしない、汗かいてもしない感じの生地で、綿100なのにちょっと光沢もあって、生地がねとにかく僕は好きです、このヘインズのビーフィーの T シャツは。であとはシルエットとかも、まあアメリカっていう感じ、アメリカの T シャツっていう感じのボックスシルエットなんですけど、これは結構好み分かれるとこかなとは思うんですけど、まあ、最近の僕の気分ではこのビーフィーのシルエットが結構ハマるというか、気分的にこれがいいなっていうのがあって、今回はねビーフィーを1位にしました。やっぱなんだろう、ヘインズっていうそのブランド自体、ビーフィーっていうもの自体もかっこいいっていうのもあるし、その T シャツとしてもちろんかっこいいしっていう感じですね。この T シャツねめちゃくちゃいいんですよ、本当着たことない人は本当一回着てみてほしい、かっこいいんで。US のねアメリカ企画のビーフィーもあるんですけど、まあ僕はこの日本でよく売ってるタイプ、このタグのタイプのビーフィーがおすすめです。日本人にはこっちの方がいい気がする。いいっすね、まあどれもいいんですけどね。今回4つ紹介したどれも本当にいい T シャツなんですけど、まあ、あえて順位をつけるなら今回はビーフィーが1位かなっていう感じですね。まあ、全部だって2000円以下で1枚買えて、でどれもまあタフで、すごい使い勝手がいい T シャツばっかなんで、まあ、全部ね僅差ではあるんですけど、今回はビーフィーが1位ということにしました。はい、なんかそのアメカジで使うとかストリートファッションに向いてるとかで言うと、またいろんなねブランドが、まあ、出てくると思うし、値段もね2000円っていう縛りをなくしたら4000円とか5000円とかっていう感じにしてくると、また参加してくるブランドが変わってくると思うんですけど、海外のねブランドとかもガンガン入ってくると思うんですけど、まあ、今回この2000円以下で僕が普段使ってる中だとビーフィーが一番総合的におすすめかなっていう感じになりました。まあちょっと白 T 欲しいんだけどあんま高いのは嫌だし、どれがいいんだろうっていう人結構多分いると思うんですけど、まあ、一回ビーフィー買ってみるのはありかなと思います。僕は他の3つももちろんおすすめなので、まあ気に入ったやつで着用もね全部あったと思うんですけど、パッと見は分かんないですけど、よく見たらちょっと違いが分かると思うので、それで見比べてもらって一番、良さそうなのを買ってもらったらなと思います。どこでも結構買いやすいものばっかだと思うんで、無印もコストコも、ヘインズも、あとなんだ、あ、ユニクロも、どこでもね、まあ、買いやすいものを今回選んだので、ぜひ、お気に入りの T シャツが見つかるといいなと思います。はい、ということでですね、今回は、白 T ですね、結局何がいいのということで、僕が普段着てるやつをね4つランクをつけてみましたけど、まあ、結果はねヘインズのビーフィーが1位でしたね。まあ本当に僅差でしたけどっていう感じで、白 T をねいろいろ紹介してみました。この動画が良かったらチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。それじゃあまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。